ったね。びっくりだね。こんなんだと思わなかった。やらないでください。大丈夫。入らないでください。おじさんだったね。すごいね。こう行こうとしたら多分ちょっと待ってくださいみたいな人が増えちゃったから。しばらくカメラ回してます。これ。Stonehenge.
お墓があるんだね。イベントで。作ってんのかな。うんだね。なんか建物が屋根あるもんかな。誰も作ってない。モアイも。来てよかったわ。あんだね。こっち晴れる。なんだかもなかったね。そんなにすごくもなかった。あ、なんだあれ。なんだあれ。誰？あそこは道あまりで行けないね。回っていかなきゃいけないんだ。行こう。水溜まっちゃったんですね。はい。水溜まっちゃったんですか、これ。いえもともと。もともと貯めてる。あ、そういうとこなんですね。そうなんです。そんな違うかな。入ろうとした俺の。ソフトクリームやってる9時からってか、もう9時だけど。もうすぐ来る前に。すごいね、迫力が。前にも行けて。